れって何の機械ですか？これ実は最近新しく入った機械なんですけど、刃を削るときに使うタービンっていう機械なので、オイルを足さないといけないんですね。毎日毎日使っていくものなので、自転車とかでもよく走らなくなったら結構皆さんオイル足すと思うんですけど、そんな感じです。開けるとこんな感じになっていて、よいしょ、こう受けていってスイッチを押して、ここで勝手にオイルをさしてくれるっていう機械で、手動でもできるんですけど、機械にされた方が楽ちんなので、じゃあ毎日これでオイルさしてタービンを長持ちさせるためにやってもらってます。